안녕하세요웅짱 TV 의웅짱미오마이입니다今日もね、映画見てお疲れだと思うんで、こっから美味しいご飯食べましょうか。イエーイ。これ一番のリアクション出ました。すごいね、お腹すいたね、なんか今日もうだって今日さっきから3人とも、ね、3人ともグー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 。私あとパクソジュンさんに興奮しすぎてお腹すいた。あー、なるほどね、テンション。今からね、ご飯を食べていくんですけど、前のあのローゼットポッキーの時に僕言ったじゃないですか、実は一番多かったのがあったけど、それ一旦置いとく、うん、今日それ一番多かったやつを食べます。え、いいの？え、よくないですか？日本でやっぱり手にあんまり入らない材料を使うんですよ、うん、それを手に入れたんで、おー、すごい。そして実はこれ、この時点でまだうんちゃん TV にアップされてないから、まえさん見てないと思うんですけど、あのフルメンバーで食べました。なので今日はね、干してるやん。もうやばい。その料理をね、食べてみようと思うんですけど、その料理の名前はカエビッチンです。なんか聞いたことある。え、あるんすか？カルビってカルビ、そのカルビですね。チン、うん、煮込み。おお、まあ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 、多分マイさんが覚えてるであろうやつはあれです、ゲランチンって。そう、うん、ゲラン、卵、チン、蒸す。おお、それです。カルビ蒸し、そういうことですね。カルビ蒸し。想像できひんけど、みんなもそうでした。うん、カルビといえば焼くっていう、うん、網で焼くみたいなイメージやから、でも楽しみです。ミオはもうね、味を知ってるから、ずっともね、今日も早く声吐こえていくぐらい。だからずっとお腹鳴っとったんかもしれない。でもこんだけ絶賛2人がするってことは絶対 100% 美味しいやん。そう思っていただいて問題ありません。いやいや、ちょっとそこはやめて。また行きましょう。分かんないよ、今日どんな出来になるのか。大丈夫。信じて。どれを、誰を。俺を信じる、あなたを信じろみたいな。そう、そういうこと。じゃあ今から調理していきます。カサがレベルアップしてる。すごい、おしゃれ。お腹が限界。はい、お願いします。すごい。はい、これがね、実は先週フルメンバーと一緒に食べたカエビチンです。おみおはね、ずっと待てましたこの日を。本当に。もうお気づきの通りにね、これ骨付きカルビなんですよ。それを醤油ベースで煮たっていうよりです。よだれ出る。じゃあもう食べていきましょうか。はい。はい。じゃ負けすんだ。じゃ負けすんだ。じゃ負けすみだ。どうぞどうぞ。ちゃんと赤い子も食べてあげてね。赤い子か。この子は逃げないと思うんで。うん、どうだろう。すごいレベルが違う。すごくない？ビジュアルやばくないですか？すごい。椎茸も入れよう。匂いすごいね。わあ、ジューシー。どうしたらいいこれ。ジューシー。いただきます。はい。どうぞ。え、もう、うん、まだ噛んでないのに。噛んだ瞬間、あ、うん、美味しい。おお、いい感じですか。出る、出る、出す、出す、出す、せーの、えぐい。ああ、えぐいで出ますか、うん、特にね、僕の料理なんで、まだ毎回出来が違うんですよ、うん、今日はどんな感じかな。あ、うまいっす。あ、うまい、うまい、うん、うん、うん、
やばくない？やばい。ミオが言ってる意味わかる。これはそら一日以上なくなるやろ。うん、すごい美味しい。椎茸めっちゃうまいっす。大根やばかったっす。でもなんといってもこの肉すごい、ね、やばいよね。柔らかいし、やっぱり日本にこうやってカルビ自体を煮込んで食べるやつってないですね。焼くんすもんね。では角煮とか。あ、そうやな。うん、いい脂乗ってるな。これ絶対映像見ただけでもう一回よだれ出るよね。前フルメンバーで食べた時と具材も一緒？全く一緒ですね。僕ほんまやから前回の動画をアップして皆さんからのアドバイスをもらって、それでまたもう一回前さんとの時に作ろうと思ってたんですよ。でも編集の関係上こうなっちゃったんで前と同じように作ってしまいました。ってことはもしかしたら第2弾があるかもしれないと。まあね、まあそれはまたあるかもしれないな。この前フルメンバーで主さん の, あの料理やったじゃないですか。その時に実は達成予定だったんですよ。これ韓国でそういう主食だったり、まあそういう親戚集まる日に作って食べる料理なんですけど、またやっぱりね、お客さん来るとか、やっぱりそういう特別な料理ですね。カルビやもんね、やっぱり。いやでも私帰ってきて今日の晩ご飯カルビチーム、やでって言ったらマジでってなる。それはなる。どうした今日なんかあったみたいな。なんでため息なんすか。美味しくて。これうんちゃんの癖。俺が美味しかったらため息するの。ちょっと怒るやん。うん、怒る。なんでこんなうまい。めっちゃ贅沢してるわ。大丈夫かな。分かるその気持ち。ねえ、しかも2週連続食べたんやろ。ずるくない？ごめんな。なんかお祝い？ずるいよ。なんかずるいよ、ほんと。こっちに寄ってきたから食べるわ。お2個も？あ、1個でいい。もう1個僕言わない。いいの？はい、すいません。まだ相性良くなかった。うまい。幸せ。幸せ出ました。うん、幸せ。今これね、今この瞬間が、美味しいです。うまいよ。本当に美味しい。マジでこれはとんかつ動画についてる前さんへのおすすめ料理として一番多かったんですよ。ありがとうございます。まあおそらくね、外れがないからっていうのもあると思いますね。ちょっと野菜持ってくるわ。うん、椎茸追加ありがとうございます。あ、よりによって人参がそっちに行ってますね。すみません。人参回収。はい、あっちでも頼んじゃうな、韓国行った時も。ああ、ぜひ韓国本場のカルビチンも食べてきてみてほしい。どっちが先になるんですかね。ミオの方が先になるのか。あっちのやつやっぱいっぱい食べたいよね。そうなんよね。日数足りるかな、お腹足りるかなって感じ。お腹足りるかなはめっちゃ思う。1日目の胃袋、2日目の胃袋って感じで欲しいよね。ミオ行ってたもんな。韓国旅行く前に胃袋戻したいって。そう、胃袋を膨らましてから行きたい。たまごすみだ。たまごすみだ。たまごすみだ。初めてのカルビチンでしたね。もうなんか噛み締めた瞬間。ねえ、めっちゃ早かったっすね。わってなった。歯に伝わってきたもん。美味しいよって。いや、満足しましたね。満足すぎました。見た目もすごいね。もっとね、見た目良くするためにはね、もう少し赤い唐辛子だったり、あともう少し人参を入れたらもっと綺麗になるんですよ。いやー、カルビチンの力もう一回感じたな。今日食べたそのカルビチンの中で一番美味しかった具材を。肉込み。肉なし。肉1位じゃないですか。1位です。あ、バーファイ。バーファイ。それ置いておいてって話。決まりました。決まりました。あ、決まりました。おーい、せそれで言いましょうか。オッケーオッケー。わかりました。え、普通には言わへんって言ったけど、いきます。はい、せー、ドゥ、ハナ、シェイコ。絶対後で見て痛い動画。痛い動画になりそうな予感が。大根ね。大根でした。はい、味の染み込み方がね、肉並みにもすごい染み込んでて、美味しかった。美味しかった。今のは嫌やな。うんちゃんは一番椎茸が美味しかった。やれ
やん。やっちゃったよ。また4次元とか言われる。私もコメント見て4次元の意味わからなくて。で、最後に言いたいのは、僕さっきも言った通りに1個目の動画でもし皆さんがいろんなレシピ的なこうアドバイスいただいたとしても多分いただいてると思うんですけど、今日の動画はその動画を見る前に撮影してますんで、もしそういうこういう風にするともっと美味しくなるよっていうそういうレシピがあれば書いていただけたらと思いますんで、ぜひよろしくお願いします。そのおかげで第2弾が食べれるかもしれない。それもね、ぜひしたいんでね、俺も。じゃあ、まゆさんお願いします。テンション高い系の方がいい。普通って何もと全然もう思うやつで普通にしよう。いきます。じゃあ、イボンヨンさん、ヨギカジゴヨ、ジョヒヌジャ。じゃあ、イボンヨンさん、ちょっと待って。あらハマった。いいね、いいね。あらハマった。これミオと僕ハマったらもう1時間1回生です。長っ。1回生出してみるわ。整える、整える、ちょっと整える、すいません、整えますね。コクソン思い出そう。整えるために。うん。違う違う、そこじゃない。そこじゃないねんな。そこでもないねんな。やめてくれるかな。整いました。じゃあ行きます。じゃあ、違えた。じゃあってどれぐらい。じゃあ、じゃあテンションの話。テンションの話。うんちゃんやったらどれぐらい。じゃあ、ちょっとかかって。じゃあ、イボンヨンさん、ユギカジコヨ、サオヨンさん、なんで続けれる。ベテランゲスだ。いい、このまま続けていい。いいですよ、いいですよ。いいですよ。いいよ。ああ。